対決サクサクセス実況17回目の今回戦う選手は楽天の守護神松井裕樹と対決していきましょう。この人の成績今現在かなりやばいですね。登板20試合以上に登板して防御率 0.35 ですからね。はぁ、恐ろしい。何これ、失点自責も1点のみですから無理でしょう。ね、9回にこの男出てきたらまず何をする、白旗を振るとこから始めましょう。それしかできないね。とんでもない数字を現在残します。ちなみにね、これ防御率0点台を叩き出すのは今年だけじゃなくてですね、2015年シーズンはね、70イニング以上投げて、防御率 0.87 という数字を残してますからね。まあもう数字の部分を見るでのであれば、間違いなく今日本最強のクローザーと言ってもいいんじゃないでしょうか。だから今回は日本最強のクローザーに挑戦するわけだ。難しい対決になるね。しかしパワープロでの能力はそこまで高いものではないんですよ。球速は151と速いですが、コントロールは F の30プラス赤徳の支給持ちですからね。相当フォアボール叩き出すよこれね。で、変化球もね、いいものはありますけども、赤徳もそれなりにあるという。なぜこんな成績かというと、去年防御率3点台でしたからね。それもあって、まあ、現在このような成績になってますが、まあ、今年またね、パワープロのアップデートがあるならば、能力改善されてかなり強くなるうちの一人だと思います。相当ね、今調子いいですから、どうやって点取るかわからない、そんな感じのピッチャーですからね、俺も負けないように勝つ。よろしく。今回作る選手の球団設定は松井裕樹同様楽天で作ります。持ち込みアイテム、やはり球速がね、一つの武器である松井裕樹ですから、この球速強化カードは持ち込まねば。そしてもう一枚何でいこうかしら。変化球もかなりねありますからね、特にあのチェンジアップはえぐいからさ、これかな。この2枚で松井裕樹を超える選手を作っていきましょう。レッツタークアッツサクサクセス、ステージ1にやっていこう。初期能力はシュート変化量1がついてるね。それだけか。まあいいでしょう、ここからたくさん取ればいいだけの話だからね。まあクローザーですからね、スタミナは別にいらない。ぶっちゃけスタミナ今のまんまでもいいくらいですから、1イニング限定なんでね。大事なのはやっぱ球速、変化球、コントロール。松井裕樹みたいなコントロールにならないようにね、あれ相当フォアボール数出しますから、えぐい数出すんじゃないかな。半分以上、イニングの半分以上多分出すと思うよ、あの能力だとね。スタミナパネルしかねえなこれ。スタミナはいらねえっつってんだろ。おー、体力超回復、そらいいや。スタミナパネルしかねえよ本当に。いじめかお前。コントロール4アップ、今の時点でもう松井裕樹のコントロール超えてますからね。あれ F の30ですから。プロ野球選手の中だと一番低いんじゃないかな多分ね。球速パネル下行ったのかもしれないわ。ここはもうこのステージこれで終わりで OK でしょ。変化球パネル欲しいんだけどね、全然来ねえぞお前。カード持ち込んだ意味ねえべこれ。ステージ3、あ、来た来た来た。あれなんだ、シンカーかな多分。スクリューか。しゃ、トゥーシームはくれないのね。おい、青く輝き出した、いいね。で、何がついた？サークルチェンジだ！ああ、いい変化球ついたぞ、これ。かなりいい、グッドグッドだね。宝箱もあるから取らないと。お、スタミナ強化カード。センキュー。コントロールアップ。センキュー。ありがたいね。コントロールもう D の50いってるよ。素晴らしい。で、宝箱がありますよ。なら取らないと。何？スタミナ超人伝会。もうええわ。もうクローザーとしてのスタミナあるからね。これ以上のスタミナぶっちゃけいらないから。もうマス踏まなくてもいいくらいだよ。赤パネル消滅か。おたる回復。まあ、このステージもこれで終わりで OK でしょう。あとはコントロール、球速、変化球、まだまだ。まだまだ強くならないと。特殊能力も何もねえしな。ふざけんな。なんかくれ。またあれし、サークルチェンジの変化量のやつだな。選手いますから、選手合わないとね、これ。よっしゃ、コントロール12アップ。おお、彼横に来た。あっぶねえ、びっくりしたわ。よし、体力回復。何？スタミナ強化カード、もうそれは落としてるわ。別にね、問題ない。で、あー、変化量ダウンした。もう最悪だよ、赤パネル踏むんじゃなかった。てか、もっと上がれや、カード持ち込んでんだからよ。ヤキマンどこ？ヤキマン下？会いに行くよ。絶対にね。俺は時空を超えて会いに行く。カモン、カモン。ストップ！嘘でしょ！嘘でしょ！嘘だろ、お前やー！もう、すんごい赤パネル踏んだよ、これ。会うんじゃなかった、こんなんだったら。出会い中になるんじゃなかった。もう最悪だよ、これ。
全然強くないじゃないか、選手にも会えてないから特殊能力もない。こんなんでお前クローザーできるか、お前。こんなん9回出てきてみろ。ブーイングだろ、お前。間違いなくブーイングだよ。せめて何か特化しなければ。いや、コントロールはいいんだけどね。それだけじゃ、無理なんだよ。甘い世界じゃねえからな。またカレン来やがった、こいつ。もうどっか行ってくれ、鬱陶しい。シャッフルパネルだな。不毛。どっか行け。近くに宝箱パネルあったのはもったいないけどね。あっちに出てきたか。よっしゃ、取り行こう。宝箱かも。もう体力ねえぞ、これ。球速5アップ。はぁ、たったの5回。あー、もうゴール行くしかないね、これ。ちょっと待って、何も一つも武器ねえけど、何この中途半端なやつ。コントロールいいだけじゃねえか。ただそう、コントロール良くたって投げてる球自体が良くないんだからね。何の武器にもならねえよ、これ。でも作っちゃったもん、しゃあないからね。無駄なスタミナ、無駄なコントロール、その分をもっと球速やらくね、変化球に持っていけたらもっと強い選手になったのね。クローザーとしての魅力ゼロよ。こいつが9回に出てきたら本当ブーイングじゃ済まないわ、お前。観客グラウンド起きてお前を殴るぞ。何もないですね。うん。特化したものはね。無理じゃないこれ。じゃあ今からオートプラントへ回して松井裕樹と対決していきましょう。僕の作った選手からいきたいと思います。作った選手は、ポジションはクローザー、起用法は守護神を起用し、1年のシーズンを回します。松井裕樹も同じ条件でいきたいと思いますのでね。まあこの能力から考えたら、まあでもクローザーですからね、1イニング限定なら、まあ確かに何か一つ武器があるわけでもない。まあ唯一上げればコントロールがいいっていうとこですけど、まあ1イニング限定ということを考えれば結構いい成績出してくるんじゃないかな。ああ。多分ね。期待は持てないけど。まあ、でも予想する数字とするならば、まあ防御率は3点台以下でなければならない。じゃないと松井裕樹と対決にならないからね。まあ、それくらいになってくるんじゃないですかね。それを期待しましょう。せめて対決しましょう。対決にならない対決にならないようにね、していきたいと思いますので。じゃあ行きましょう。僕が作った選手、1年のシーズン、開幕。1年のシーズンが終了。僕が作った選手の成績、オープン!ダダダン!うん。お!珍しく楽天の投手が勝ち越してるね。わお。こんな時もたまにはあるからね。驚いたよ、これね。いいじゃないか。援護があったんだろうね。まあ普通勝ち越すんだけどね。この球団ちょっと違いますから。まあリアルだと楽天強いけど、ゲームだとあんなにですからね。よかったよかった。やばい、笑顔になってる、俺。この中で俺の選手もいい成績出してくれてたら、ほんとね、幸せ、ハピネスだよ。うん、終われるね、それで。さて、俺の選手は、これ防御率順に並んでるからね。まず 2.66 の塩見、そして 2.74 の、福山が出てきました。これ以上なのは確かだですね。うわ !3.10 の金森ってことは 3.10 以上ってこと?いったー!もう、あかん!クローザーでこの防御率とかも論外だろ、これ。4月の段階でクローザー首にしろよ、お前。配線処理として使えや。もう予想をはるかに上回るクソみたいな成績じゃないですか。もう腹立つわ。やっぱ武器がないからね。クローザーだから、クローザーだからと舐めた発言した結果こうなったわ。クローザーというポジションを舐めてみたらあかんね。ん?あかん。防御率は 3.71。クソです。ありえない。で、51イニングを投げて2勝4敗。勝率3割3分3厘で、セーブ33個。ホールド10個で、登板53試合で、三振が25個しか奪えてないっていう、三振率 4.41 だからね。全く三振の取れないクローザーだわ。魅力ねえよ、ほんと。やめてくれ、早く。で、フォアボール17で、フォアボール率は3ですからね。相当悪いよ、これね。クローザーでこれはあかんわ。毎回ランナー出してんじゃねえか。フォアボールというかコントロールだけが唯一の取り柄なの。そのコントロールも悪いとお前何を褒めたらいいんだよ。基本塁打5本とかなり打たれてるしね。被安打41本で被打率は2割1分8厘。まあまあ、そこまで高いわけではないね。クローザーとしても別に高くないんじゃない?これは。ああ、でも得点圏被打率になると2割6分5厘まで数字上がるからね。これだね。
痛いピンチとか持ってたら、もしかしたらちょっと違った感じになってたかもしれないね。ウィップは 1.14 ですね。まあ、飛び抜けて悪いということではないですけども、クローザーとしては、ちょっと全然物足りない。よくこんなクローザーいてあいつら勝ち越せたな。よかったよ、本当に。完全足引っ張ってる感じですね。こんなクローザー本当4月の段階でクビになりますから、間違いねえよ。はい、僕の選手の成績はこのようになりましたね。やはり何一つとして武器がやっぱないのでね、特殊能力があるわけでもない、変化量もあるわけでもない、球速もあるわけでもない、ということなので、やはりこういう数字になってしまったわけだ。予想をはるかに上回ったね。クソ差が。残念です。こんな選手を作ってしまい。悲しいです。じゃあ次は松井裕樹をオートペナントへ回していきましょう。起用法は同じポジションクローザーで守護神起用でいきますのでね。まあでもね、能力考えれば松井裕樹もまた僕の選手みたいな成績、それ以上にひどい成績になってもおかしくはないからね。やっぱこのコントロールでフォアボール持ちで乱調持ちですから、まあ去年の松井裕樹を考えればね、この能力っていうのは当然なんだけどね。僕は特別楽天ファンでもなく楽天の試合見てるわけでもなかったですけど、ニュースでちらほらね、去年聞いてましたもん、松井裕樹が打たれて楽天が負けたとかそういうのね。あの時のね、松井裕樹が今ここにいれば、そしてプレミア12の時の松井裕樹がここにいてくれれば、ぜひとも勝てるんじゃないでしょうかね。期待してみましょうか。あのクソな松井が出てきてくれることをね。行きましょう、松井裕樹1年のシーズン開幕。松井裕樹1年のシーズンが終了。成績オープン、ダダダン。いやー、おー、則本また勝ち越してる。13の9か。浅田騎士が13の7。負け越しですね。はい。すげー負け越しじゃないですか、お前。騎士と則本、まあ、防御率には1近くの差があるけどもよ。騎士にも援護やったりや、かわいそうな。まあ、そんなのはどうでもいいんですよ。これ、防御率順で並んでますからね。松井裕樹は一体どこで出てくるか。さて、一体どれくらいなのか、数字の部分。わーおっと、これは松井裕樹ではないね。金森、チラッと見えてますが、2.26。なので、1点台はないですね、松井裕樹。そして、うわーもう出てきた。はぁ、2.34 だって、防御率。めっちゃいいじゃないですか。なんだなんであのコントロールでこんな数字出せんだよ。マジか、これ。はい。普通にいい成績を出してきましたね。あ、これは松井裕樹さんですわ。キャリア初の2点台ということになるからね。もうすげえ。はい、やられました。2.34 という、まあ、クローザーとして、かなりいい数字ですよ。ほんで、42イニングを投げて、2勝4敗。あ、こっちもま、これは同じですね。僕の作った選手と同じ。ほんで、勝率も3割3分3厘。で、セーブが30個。ホールドが8。登板43試合で、そして、三振46個で三振率も 9.78 と、さすが松井裕樹高めだね。ただ、フォアボール25個、待て待て待て、イニング40イニングに対して、25、お前、半分以上出してんじゃねえか、お前。ねえ、ひどいぞ、このフォアボール数。デッドボール1で、うーわー、四死球率 5.53。いや、あかんでしょ、これ。マジで。これ9回投げて四球を何個出すかの目安ですからね。だからこの松井裕樹はもしも9回投げたら5個毎試合出す。そんなピッチャーどう思います？クソですよね。これ防御率の割にはお前、ウィップやばいパターンのやつじゃねえかな。で、基本塁打1本のみだね。誰が打ったのか気になる1本だね。被安打30本で、あ、やっぱ被打率1割9分7厘低めだね。得点圏被打率になるともっと低くなるからね。この辺さすがだな。劇場型クローザーだね。間違いなくこれは。で、おわー、ウィップ 1.31 だ。そらそうなるわな。この四死球率はいくらなんでもねえべ、お前。まあ、コントロール低いし、四球も持ってるからこうなるのかもしれないけどね。いや、これ数字の割には信頼されてないパターンのやつじゃないですか。クローザーっていうのは結果的に抑えるだけじゃダメですからね。やっぱ内容も伴ってくるわけですよ。1イニング限定なんですからね。それなのにお前毎回これランナー出してちゃう。いや、これ毎回ランナー出してますよ。
もうね、印象としては最悪なんじゃこいつってなりますから、よくほんとこんな防御率で 2.34 になったね。まあそれは、まあ特殊能力だったり、で、まあ松井裕樹の能力もあったからだね。俺の選手がこんなフォアボール出してたら、防御率3点台じゃ済んでないから、もう5、6あるよ、本当に。他球団のクローザーのちょっと四死球率とか見ていこうか。これまずオリックスは平野 1.20 でしょ。で、西武は、シュリエッターになるのかな ?2.91。まあ、これもやや高いけどね。で、マスダ 1.91。で、サファテ 1.51。ほんで、マーティン 1.51。おー、みんなこんな感じですか?もちろん、このね、マーティンだったり、サファテ、ほんで、マスダとかはね、能力の高い選手です。ですから、ですけども、まあ、それでもやっぱ松井裕樹飛び抜けて高いですからね。これちょっと WBC に出してほしくないんですけど、やめてくれません?ね、出てましたけどね。こんな男出したらとんでもないことになる。それこそプレミア12の悪夢再来じゃねえか。じゃあね、互いにオートペナントへ回しを終えたので、成績を見比べて勝敗を決めていきましょうぞ。こちらになります。上が僕の選手、下が松井裕樹になるわけだ。防御率では 3.71 と 2.34。まあ大きな違いがある。1以上の差がありますからね。もうクローザーでこのね、防御率の差の時点で勝敗ついてるようなもんだけどね。もうどっちがどっち言わなくてもわかるでしょ?無言のまんま終わっていいかな、今回。まあそういうわけにはいかんからね。まあイニング数に関してはこっちの方が多いですけど、まあそれはただ登板試合が多かっただけですからね。うん。で、互いに2勝4敗と負け越し、セーブは33個と30個。まあこれもね、こっちが勝ってるとはいえ、ただ登板数が多い、まあ数だけのセーブですから、何の意味もないですね。うん。で、その他の数字を見比べると、フォアボール17。ほんで、松井裕樹25個、四死球率は3と 5.53。どちらも褒められたものではない。松井裕樹に関しては、これかなりの部員が飛んでると思う。これフォアボール出すたびに。ひどいですからね。まあ、その他の数字を見比べなくても、防御率の時点でこの勝敗は決まってるようなもんですね。実況17回目、松井裕樹と対決してみました。結果は、言うまでもなく、言っちゃうんだけど、言うまでもなく、松井裕樹の勝ちということで、よろしいでしょう。これだけのね、防御率の差がある時点でも勝敗はついてますから、3点台と2点台のクローザー、どっちが欲しいかと言われれば、もうみんながみんな2点台のクローザーが欲しい、松井裕樹が欲しい、と言うでしょう。ただ、あくまでもこれは僕の選手と比べたらの話ですからね。確かに防御率はいいけど、ほんとやっぱフォアボール数がやばいし、ウィップもやばいんで、ねえ、まあ、この松井裕樹ならね、今いる現実にいる松井裕樹じゃなく、このゲームの松井裕樹なら欲しいかと言われればね、いや、うちのクローザーで大丈夫ですってなっちゃうよね。まあ、現在のね、松井裕樹の能力を考えればこんなフォアボール数になるのも仕方ないんだけどね。まあ、この能力も去年の数字から、査定して作った、能力ですから、まあ、それはしゃあないっちゃしゃあないんだけどね。本当は今年アップデートが入るならば、多分一番強くなる選手じゃないですか。うん、見違えるほど強くなると思います。それくらい現在ね、圧倒的な成績を残してますから、楽天が強いのもね、もちろん、野手のおかげもありますけども、この松井裕樹がね、クローザーとして完璧な仕事をしてるから、というのもね、一つの要因に挙げられると思います。最強のクローザーですからね。もうぶっちゃけ数字の部分を考えればサファテを超えたと言ってもいいんじゃないでしょうかね。ただね、まだね、シーズン始まって3ヶ月、2ヶ月ですからね。これから大事な時期ですから、まあどうなるかっていうのはね、実際やってみないとわからないわけで、これから松井裕樹数字を大きく落としたり、それともね、今以上にやばいことになるかもしれない。どうなるかは見てみないとわからない。やってみないとわからない。ということでね、ぜひ皆さんも松井裕樹に注目して、これからプロ野球の方を見てはいかがでしょうか。まあ、今回はね、負けちゃいましたけども、次の機会には必ず勝って勝って勝っていきたいと思いますのでね。少なくとも今後サクサクセスで選手を作るときは、この松井裕樹みたいにコントロールの低いピッチャー、フォアボールを出しまくるピッチャーは作らないようにするよ。イラッとくるんでね。また次の機会には勝ちたいと思います。次回の実況ではこれまでに戦ったことない選手と対決する予定なので、お楽しみに。グググググバイ、またおう。